はい、皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます、ヤスでございます。白血病と病生活の気晴らしいね、自宅から動画を配信していきます。この動画でね、僕みたいに白血やがんになってしまったたくさんの患者さん、そしてそのご家族、お友達が元気になってもらいますように頑張っていきます。そして皆さん、この動画配信をきっかけにですね、ぜひ献血骨髄バンクにご協力ください。皆様の血液が必要です。日本全国世界中で YouTube を見ている皆様、どうぞよろしくお願いします。そしてね、よりたくさんの方々に献血骨髄バンクを知ってもらうために、皆様にもやっていただきたいものすごく簡単なことがあります。それはグッドボタンとチャンネル登録を押してもらうことです。それをするだけで、あとは YouTube を運営している Google にある AI がよりたくさんの方々にこのやすのチャンネルを勝手に表示してくれます。ものすごく簡単な方法なので、ぜひよろしくお願いします。はい、8月もね、残り1週間となりましたね。まあ来週から全国の学校がね、2学期を迎えるわけですけども、まあ、うちの息子は夏休みの宿題はね、ちゃんと終わらせているので、まあ、提出物などは心配せずにいけそうです。であと甲子園もね、無事に閉会式を迎えて、まあ、みんなそろそろね、海へも行かなくなってくると、まあ、いよいよ夕焼けがね、切なくなってくる季節がやってきます。まあ、そんなこともね、感じれるようになったのをね、やっぱこうやってね、生かしてもらってるからやと思ってます。ね、もう一度与えられた命に感謝します。ありがとうございます。まあでもしかしね、まああれはなんで切なくなるんでしょうかね、夕焼けというものはね。まあ、例えばこの子供の頃にね、夏の海で見た夕焼けとか、まあ大人になってから街中でね、このビルとビルの境目隙間からこう見た夕焼けを見ても、よっしゃまだまだこれからってこうなんか楽しいことが待ってるという気分になるんですけども、どうもこう秋になるとね、はあ一日が終わってしまうとかね、そういうなんか落ち着いた気持ちの気分ですよね。まあでもね、まあ、この気持ちはね、まあ、僕は去年の1年間は病院で過ごしてたでしょ。まあ、骨髄移植の直後やったんで、まあ、それどころじゃなかったんですよね。まあ、夏でも秋でも冬でも、まあ、季節感なんかね、気にしていられへん状態やったから、まあ、窓から外を見ても、まあ、西日が眩しいっていうくらいしか感じませんでした。まあ、ロマンチックのかけらもないですけども、そんな変な発想ですけども、まあ、移植後の GVHD でのた打ち回ってましたしね、まあ、ちょうどその秋から冬にかけて、もう目にね、こっち右目なんですけども、目に痛みが出てきた時なので、まあ、心の余裕がなかったわけですよ。まあ、最初はこう花粉症かなって思ったんですかね、まあ、鼻水はそんな出えへんかったけど、目がこうシパーシパーしていた、こうパシパシパシってね、こうしてきたんで、花粉症やろうなと思ったんですけども、どうやら慢性 GVHD でしたね。まあね、この動画、このチャンネルでよく聞く GVHD という移植変態宿主病というね、骨髄移植をした人たちがこうなってしまう拒絶反応のようなね、ものです。まあそのね、目の GVHD においてはね、目の乾燥が主に見られるんですけどもね、こう涙腺が、涙の出る線がね、こう狭くなってしまうとか潰れてしまうというかね、そんな感じになってしまって、涙が出にくい状態になる症状なんです。まあ、それによってこう眼球がね、すごい乾燥してしまって、瞬きするたびにですね、こうパチパチと瞬きするたびにですね、目の表面がですね、まぶたとの摩擦で傷ついて痛みが出ます。そしてその傷ついた眼球のね、細胞自身がですよ、治そうとするのにね、まあ、人間でこう自然治癒力というのがありますのでね、こう疑似膜を作るためにね、糸状の、細い糸状の、こうかな、糸、縦やからこうか、糸状の繊維質の細胞が目から出てくるんです。目のこの表面からね、出てくるわけですよ。その糸状の疑似膜が過剰に再生しすぎて、過剰にこうバーって作りすぎて、こうさらにね、まぶたと、まあ、眼球の摩擦が起こってしまうんですよ。これをね、疑膜視床角膜炎と言います。めっちゃ痛かったんですよ。もうね、過去の動画を見ていただいている方はわかると思うんですけども、知っていると思うんですけども、もうね、それも壮絶でしたね。だからこの目薬でね、常に
こう潤すことをしとかんとあかんのですよね。もうそやからね、目薬がすぐなくなるんです。今でもね、すごい刺してますからね、乾くんでね。まあ、その去年に比べたら全然マシなんですけどね、今でも乾燥がすごい続きます。ねえ、まあ、太陽の話から目の話に変わってしまいましたけども、まあ、そんなことも感じれるようになったのもね、こうね、生かしてもらってるからだと思ってます。ね、もう一度ね、与えられた命に感謝します。皆様のおかげでですね、患者さんっていうのはすごい助けてもらえてます。そしてこれからも困っている患者さんらをね、助けてあげてください。では何をすればいいのか。それは献血骨髄バンクにご協力してもらうことです。皆様の血液が必要です。日本全国世界中で YouTube を見ている皆様、ご協力よろしくお願いします。今日は以上になります。最後まで見ていただきましてありがとうございました。この動画がいいと思ってもらいましたら、グッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。そしてね、このチャンネル、この動画がよりたくさんの方からに届きますことを願っております。本日もご視聴ありがとうございました。バイバイ。僕は元気です。